これは私の高校時代、当時付き合っていた彼女に起きたお話です。私の当時の彼女はダンスをやっており、学校終わりに週2、3回ほどダンススクールに通っていた。そしてダンススクール帰りの電車での出来事だ。その日はすごく疲れており、電車で寝てしまったみたいだ。彼女の住んでる地域は田舎だったので、寝過ごしたら電車の数が少なく、帰れなくなってしまう。普段は寝ないのだが、その日は相当疲れていて、彼女はぐっすりと寝ていた。彼女は自分が降りる駅に着いても起きなかった。帰れなくなってしまうのだ。起きて起きて、帰れなくなっちゃうよ。ありがとうございます。彼女は急いで電車から降りた。よかった。マジ助かったわ。あれ、なんであのおじさん私の降りる駅知っ